はい、皆さんおはようございます。こんにちは。こんばんは、KK でございます。さあ、新実況やっと始めることができます。モンスターハンタークロスをただやるだけじゃありません。裸で全モンスター狩猟したいと思います。さあ、早速ね、まず縛り内容としては、まずこのハンターの防御力は必ず1にすること。ね。必ず1にすることにします。この場面ね、一応ステージに入ってから防御力上がってしまった場合、何かしらの影響でね、上がってしまった場合は死にません。ただし、この場面で防御力1にします。武器は関係ありません。そして、オトモアイルは1匹のみ、連れてきても OK、ジジ。僕のオトモアイルはジジという名前です。そして、オトモアイルの装備、防具の方も、外しております。武器のみ。オトモアイルも装備なし、ハンターと一緒にね、裸で借りたいと思います。以上の2つの縛り。とりあえずこの2つの縛りでやっていきます。まあ、もしぬるかった場合は、まあ、縛りを増やす。で、もし、鬼畜だった場合はね、縛りをもし緩く、オトモアイル2匹、連れて行ってもいいんじゃないかってね、レベルまで下げたいと思います。せめてね、最低。防御力は必ず1。裸でやります。ね、やります。ではね、早速ね、今回のクエスト。ドドン。遺跡の会長、お邪魔者。でね、ヤンクックイット。お先生ね、ヤンクック先生。さあ、見事ね、先生。最初ね、初めての初心者のモンスハンターの人はね、多分ね、一番苦戦する、最初に苦戦するモンスターではないかね、ヤンクック先生。まずこいつをね、借りたいと思います。しっかりね、ハンターランク4以上の、上位クエストね、となっております。まあ、一番最初パート1なんで、まずはリオレウスとかね、最初借りたかったの、ジンヨーガとかね、借りたかったんですけど、まあね、まずはヤンクック先生借りたいと思います。では行きましょう。パラパパーン。まあ、決してね、リオレウスとかジンヨーガ挑んだけどね、見事にやられまくって勝てねえってなったからヤンクックにしたっていうね、わけではありません。いずれね、いずれリオレウスとジンヨーガリベンジしてやるからな。ね、動画にはできなかったけど、いずれリベンジしてやるからな。さあ、ヤンクック先生。まずはね、小手調べでね、ヤンクック先生借りたいと思います。まあ、ヤンクック先生ぐらいだったらね、おそらくね、簡単に借れると思うんで、目標10分。目標10分で行きたいと思います。目標10分で買って、サクサク、で、手軽に見れるサクサク動画をね、皆さんにお見せしたいと思います。さあ、ヤンクック先生どこにいるのかな？僕ね、遺跡平原のヤンクック先生、一回戦ったのかな？もう覚えていません。いました。ヤンクック先生いましたね。さあ、ヤンクック先生おはようございますと。さあ、おはようございます、ヤンクック先生と。まず一発、ドカンと一発やらせてくださいと。まず一発、ドカンとやらせてくださいと。さあ、これ食らったらもしかして死んでたんじゃないのってね、思ってしまう皆さんいるでしょう。おそらく死んでました。おそらくあれで死んでましたよ。さあ、どうしましょうか。さあ、こうなったということで、タメさんをしっかり決めていきます。さあ、ひるませていくヤンクック先生。もうね、僕にはもう先生というね、人物はね、存在しません。師匠ならいます。さあ、ヤンク先生怒りました。ヤンクック先生が激おこぷんぷん丸になりました。さあ、激おこぷんぷん丸になったということで、これは忙しいバトルになりそうだ。忙しくありませんでした。先行弾を投げましょう。とりあえず先行パラダイス。まずは先行パラダイスをしてから、しっかり、あ、もう耳破壊しちゃった。これ5分針でいけちゃうんじゃないの？もしかして。もしかしてこれ5分ぐらいで枯れちゃうんじゃないの？もしかして。もしかしてだけどね。もしかしてだけどね。とりあえず、尻尾攻撃が来たら怖いんで、とりあえずこうやってね、しっかり、やりたいと思います。こうやってね、あ、当たるこれ。当たってくー。さあ、先行祭り。これは、ぬるゲーじゃないか？もしかして。もしかしてこれはぬるゲーという、ものではないか？いや、知らない。先生だ。これはみんなの先生だからね、ぬるゲーなんて知らない。ぬるゲーとかないから。これはみんなの先生だ。先行だなー。これはみんなの先生だからね。弱くない。先生だから弱くないはず。先生が弱いはずがない。ヤンクック先生だぜ。弱いわけがない。先生だよ、先生。ヤンクック先生が弱いわけないよ、そんなの。そうそう。ヤンクック先生が弱いわけがない。そうそう。ヤンクック先生だからね、弱いとかありえないから。さあ、もう一回先行弾ピロピロ。さあ、そろそろね、すぐ溶けてくるんではないかね。溶けてきましたね。さあ、ジジの方にちょっと向かってくれ、しびれの晴れてから。ジジの方に向かわない、こちらに向かってくる、ぴょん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 と、向かってきます。さあ、そう、オッケー。ここでしびれ穴を、
張って、さあ、飛び立っていく。さあ、来ました。モンハンあるある。ここでね、動画の見どころ、モンハンあるあるを決めていきます。さあ、モンハンあるあるですね。これが、いわゆるね、誰しもが経験しているのではないか、このあるある。罠を張ったのに逃げられてしまった。誰しもがやってしまうこのミス。やってしまいました。さすがヤンクック先生。まだ勉強が足りないということですね。まだまだ勉強が足りないといったところでしょう。さあ、だがしかしね、腕、実力の方は、おそらく僕の方が上でしょう。ヤンクック先生、あなたはもう先生と呼べない。あなたのことをもう先生と呼べない日がね、来てしまいました。さあ、もう先生と呼べない。そんな日が来るとは、もうね、思いもしなかった。裸で勝ってしまうとね、もうあなたを先生と呼べないんです。もうあなたを先生と呼べない日が来てしまうなんて、僕は悲しいです。さあ、ジジもしっかり頑張っています。だがしかし、ここで切れ味が落ちてしまった。切れ味が落ちてしまったということで、ジジの方に向かってくれ。ジジの方に向かってくれと、僕は言っているのだ。お願いだから、ジジの方を向いてくれ。お願い、ジジ来るな。大丈夫だった。さあ、しっかりと研いでいく。獣宿し。へぇーギャー危ない危なかった危なかった先生、まだまだ実力、ああそんな食らわない思ったより食らわなかった。僕もっと食らうもんだと思ってた、ヤンクック先生。怒ってるんだから、もうちょっとダメージ与えてくれよ。ヌルゲーと思われてしまうじゃないか。これヌルゲーと思われてしまうから、もう少しダメージを与えてくれ。お願いします。もう少しダメージを与えてください。これじゃあヌルゲーだと視聴者の皆さんに思われてしまいます。先生、これじゃあヌルゲーだと思われてしまいます。先生、もっと頑張ってください。ヤンクック先生、あなたはもっと、あの時はもっと強かったじゃないですか。セカンド G、初めてハンターになった、あの時、ヤンクック先生が強くて、何度もタチで挑んでいた、あの時の先生の力を見せてくださいよ。あの時の先生はもっと強かったじゃないですか。あの時の先生はもっと強くてかっこよかった。だけど今はもう、ただあの、ゴミ。ゴミじゃない。先生のことをゴミって言うな。先生のことをゴミって言っちゃいけない。先生はまだゴミではない。まだ粗大ゴミに、まだ燃えるゴミに行きじゃない。まだゴミじゃない。先生はまだ強いんだ。まだ先生の強さを、ここで見せてくださいよー。先生、あの時はもっと強かったはずなのに、今じゃあこんなに弱くなっちゃった。それがヤンクック先生。やっぱヤンクック先生は強かったー。ヤンクック先生、やっぱ強いね、やっぱり。やっぱ先生は先生だ。やはりね、僕のわずかな隙をついてくる。さすが先生。僕のわずかな隙をしっかりとついていくプレイング。さすが先生といったところでしょうか。だがしかし、僕に勝とうなど、もう先生が僕に勝とうなど、もうね、甘いわ。僕が先生に勝とうなど、僕が先生に勝とうじゃねえよ。僕がね、なんだもう言いたいことがわかんない。これね、めっちゃ実況撮ってたから。先ほどね、リオレウスとジンヨウが撮ってたから。さっきね、2時間ぐらいリオレウスとジンヨウが撮ってて、もう全く動画にならなかったから、疲れてる。まあ、疲れてまいりました。だがしかし、ね、いずれね、リオレウスとジンヨウが動画にしますよ。皆さん待っててくださいね。いずれ、その2匹を狩る動画をね、アップしたいと思います。まずは先生からね、始めていきます。まあね、初心の心を忘れべからずってね、初心の心を忘れずに、もういつでも、いつでもね、新人ハンターの気持ちをね、忘れずにね、こうやってやってくれる。それがヤンクック先生、7に行きました。7に行っちゃった。
ヤン・クック先生をね、と戦うために、もうね、初心の気持ち、もう初めてモンスターを買ったあの日の光景が思い浮かんできますよってね、って感じでなってまいります。さあ、エリア7。エリア7ってね、なかなか戦いにくいステージとなっておりますが、僕はしっかりと戦い抜きます。さあ、ヤン・クック先生がどこにいるんでしょうか？下にいます。どこ？どこヤン・クック先生？先生いた。先生！先生、登ってきてください！先生！先生、登ってきてください！先生、こっちです！さあ、先生、落とし穴を張りたいと思います。ジジの方に向かっていってください。お願いします。こっちかーい。さあ、そろそろ落とし穴を張って終わらせにかかろうか。先生も、あー、変なとこに張っちゃった。お、いいね、いいね。変なとこに張っちゃった。これは際どい。もう落ちそうっていうレベルのとこに張っちゃった。だがしかし、ヤンクック先生は、しっかりその罠に、見本のように、まさに見本のように引っかかってくれる。全ハンターの見本のように、お手本かのように、見事に落とし穴はまってくれました。ここで今日ため切りを決めれなかった。これは悲しい。さあ、ヤンクック先生また怒りましたね。怒った先生も、かっこいいですよと、かっこいいですよと言いたいですけど、残念ながらもう先生に勝ち目はありませんよと、もう先生に勝ち目はありませんよと。さあ、何？びっくりした。何が起きたの？初めてこんなこと起きた。こんなの、初めて。こんなの、初めて。すげえ初めて。びっくりした。視点が一気におかしくなった。なんだか崖が崩れたのかもしかして。崖が崩れたのか？なんか初めてだったからさっきの。ヤンクック先生！足を引きずったー！ヤンクック先生が足を引きずったー！これは悲しいことだー！ヤンクック先生が足を引きずってしまったー！あの頃の先生は、もう、戻ってこないんだ。あの頃の、かっこよかった、ヤン・クック先生は、もう、戻ってこない。しょうがない。先生を、しっかりと、決めたいと思います。最後は、獣宿しが今かかっているんで、最後のね、振動、なんだっけ？読めない！この仮技で、この仮技で眠っているヤン・クック先生を最後仕留めたいと思います。ヤン・クック先生、もうお眠りになりましたか？ヤン・クック先生、もうおねんねの時間ですか？寝てますか？ヤン・クック先生、寝てますか？寝てたら返事ください。寝てたら返事してください。寝てますか？寝てます。さあ、ヤン・クック先生眠っております。さあ、安らかな AB してください！ヤン・クック先生、ヤン・クック先生、永眠してくださーい。ドーン、永眠しなかったー。ヤン・クック先生、まだ行きたい。まだ少し、弟子の、まだ、生徒の姿を、まだ見ていたいと。生徒の姿をまだ見ていたいと、ヤン・クック先生は粘っております。もう少しだけでいいんだ。生徒の成長した姿を、見せてくれと、見せてくれと、言わんばかりの、この耐久力。もう少し生徒が成長した姿を、私の目に焼き付けておきたい。焼き付けてから、この世を去りたいと言っています。ヤン・クック先生、わかりました。僕の成長した姿を見てください。ヤン・クック先生、僕の成長した姿、どうだったでしょうか？ヤン・クック先生、ありがとうございます。僕は、あなたのおかげで、成長することができました。本当に、このご恩は、一生忘れません。これからも、もっと、修行を積み、もっともっと、強いモンスターを、飼って、いずれ、神王が、リオレウスといった、大型モンスターにも、挑んでいきたいと思います。ヤン・クック先生、本当にありがとうございました。
ということで、そんな感じで、終わりたいと思います。今回ヤンクックでしたけど、次回は何にしよっかな、まだ決めておりません。まだまだ大型モンスターに挑むのは早いってね、自分の中でも思ってるんで、まあこういうまだヤンクックとかロワルドロスとか青柱とかまだそこら辺をまだ挑んでいくつもりなんですけど、もうちょっと武器も強化できてないんですよ。まだこれ最終強化できてないんですよ、武器も。武器の方も最終強化できてないんで、武器の方最終強化できたら、まあリオレウスとかジンオーガとかそこら辺を挑んでいこうかなと思います。ということで、新実況やっと始まりましたけど、とてもとても長い道のりになると思うんで、皆さん、ね、ついてきてください。そして僕のね、姿を、僕のね、この、頑張ってる姿を、皆さん、見届けてください。次回、何かあるか、まだ決めておりません。ということで、今回、裸で全モンスターに、全モンスター狩猟できるのかっていうね、実況動画の、第1弾。ヤンクック編。これで終了です。次はロワルか、アシラか、まあ、そこら辺かな。ということで、これで終わりたいと思います。では、また次回の実況でお会いしましょう。じゃあね、バイバイ。